ねえみんな、ねえ変顔でなんか止まってたらしいけどさ、変顔で止まってたらしいけど本当にポスターやめて、そんななんかいじめみたいなことしないで、私をいじめないでください。ねえスクショしないで、本当に私そんなさ、そんな顔で止まろうとしてないもん。ねえ本当にやめて、見たいけどさ、でもさすがに X にはポストしないで。何ねえほねえやだね、恥ずかしい、もう最悪。あーちょっとピキピキした、ピキピキ来てるんだけど今。知らないもん、もう最悪。ホラーな感じ、どういうこと、こんな感じ、わかんの、ねえみんな笑ってる、ちょっとやだ、もうもうやだ、もう逃げたい。マジで白目になりかけ、もうもうやばいじゃんそれ、言えるわけないじゃんライド代よ。いやいや、何でも何ともありませんでした、普通に。スクショするのひどい、もうやだ、消して、消してお願い、本当に嫌、嫌だ、それがみんなのさアルバムにずっといるのが嫌すぎる。消して。うん、いやー。みんな笑ってた。もう、消しましたって言ってみんな嘘ついてない、本当に。絶対ね、100人ぐらいは保存してるからみんな。あ、えらいえらい、わあこんな子どころに心優しい方がスクショしてないのね、えらいじゃないか、消してください。いや絶対に100人ぐらいはみんなねスクショしてるから。絶対に絶対にいる。確かに上書きするための可愛い可愛い、私のスクショ体温が必要、もう上書きしちゃうから、もうそんなもうみんなの脳から消してやる。さっきの変顔の記憶を消しちゃうから、嫌だ本当に。だってよっぽどすごかったんでしょうね。ねえもうやだー、なんてことをしてしまったんだ。
生積みました。赤っ赤すぎる。タイミングが悪かったです。いや、レイナさんのオーディシア可愛いじゃないですか。普通に可愛いじゃない。あれで止まるくらいなら私は平気だよ。こうでしょ、全然平気。なげもっとすごかったじゃん。絶対に私は変顔レベルだったんでしょ。まあブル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 。まあまあいいです、いいです、いいやいいや。ゾゾゾンビッコ。イベントの名前ゾゾゾンビッコっていうイベントの名前だったんだ。すごい、ほんとだ、ゾゾゾンビッコだ。ハート。本当に耳がかゆいというかね、耳がね帽子で隠れちゃってるからとっても熱が溜まって、今あったかい耳が。ギッタンバッコン、ギッタンバッコン。いや、ルアさんは変顔を武器にしてるじゃないですか。私は変顔とかそういうのはあまりしたくない人なので。って言いながらしてるんだけどね。だけどそんななんかひどそうな、でも事故がで止まるのは嫌です。かゆい。いや、責めません。急に「え、キャラ変した？」って言われそうなので絶対にしません。じゃあそろっとカラオケをしましょうか。クレジット。おりゃおりゃおりゃ。シェ、取れた。パチ。
じゃあおばあちゃんからみんなで盛り上がっていきましょう。それではミュージックスターティン。私の適当コール。歌えるかな。頑張るね。でごめんなさい。でもおばあちゃんって歌うのかな。歌詞なんかありませんからね。春の魔法にひじは変わって、人は血も悪夢に着替えた。風に誘われ気づけば知らずに僕は繰りつさんでいた。遠い昔の記憶の彼方に忘れかけてた二人のフェブリーソン。何が泣き具が浮かんだのだろう突然に。愛しさはいつもずっと前から準備してる。ノイズだらけのレディオが聞こえてきたんだ。時や声、君はメロディーメロディー、懐かしいハモニーハモニー、好きだよと言えず抑えていた。胸の痛み、僕のメロディーメロディー、サビだけを覚えてる。若さは切なく輝いた日々が蘇るよ。君と歩いたセンターがいいから、通り抜ける青春迷って、知らないうちに大人になってた。歌を聴くこともなく何を忘れてしまったのだろう。新しいものばかりを探して、今の自分に問いかけるような、あのミュージック。偶然いつも教えてくれる意味があると思いがけない。未来眠ってた恋が目を覚ます。甘いさよならに込めた永遠こそ僕の誓い。不意にメモリーメモリー、面影を鮮やかに、無意識にそっとくじさる僕は今眠らない。
懐かしいハモニーハモニー好きだよと言えず抑えていた胸の痛み僕のメロディーメロディーサビだけを覚えてるほろ苦い感情が溢れ出す今もこんなメロディーメロディーきっと彼君だって口ずさむだろう思い出口ずさむだろういつの日にかこのメロディしゅけいさんにかとう、こんばんは、うん、ありがとうございました。うん、うまっ今何時くらいなんだろう。ありがとう、9時24分。オッケーオッケーオッケー。ドルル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 じゃあ10時までなの。やだ、ありがとう。 You are so cute。 嬉しすぎる、ありがとね。リンゴ剥きながら見てます。ということはリンゴを食べるのね。うらやま、いいね。私フルーツ大好き。素足ではまだ寒い日差しが春色の舞いさ、いつものクラスメイトと最後にはしゃいでた。今しかないタイミング、どうすればいいの？カラコンリンク、そっとあなたに
好きですと言えなくて一瞬で伝えたい右目から I love you ヘイゼルゲイの瞳その奥で本当私を知ってレンズ越しで見なくちゃ恥ずかしいじゃない片思いリンゴ向き終わったおう私リンゴは向けない怖くてありがとうございました。お、早い。リンゴ1個食べ終わった。視力は悪い。じゃあお友達です。お友達。お
友達なんだかんだ言って好き。顔で見るなよ、いけないこと言ったか、そうずっと思ってた気持ちだ。別に今じゃなくてもよかったのかもしれない。感情が高ぶってごめんね。チュクチュプルン、不意にそっと抱え込んで、僕を哀れんように微笑んだ。一番恥ずかしい流れ振られたんだ。チャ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 、友達でいましょう、嫌いじゃないのよなんて、何の頃にもまるでなこのままでいましょう。恋愛は無理なんだね。絶対に気まずくなりたくない。5分前のこと忘れよう。どこがダメなのかって聞くだけ未練たらしいね。理屈ではないんだよね、フィーリングか。またいつか濃くても変わることないんだね。可能性も全然ないこの恋。僕は何も気にしてないように、すぐにジョーク言って笑わせる。本当は傷ついたのに平気なふり。ポップクブップクブ、きっと私よりいい人がいるわなんて、上から目線はやめてくれないか。優しくされてもいじめになるだけ。付き合えないなら同じことだよ。5分過ぎた後泣きたいよ。あ、こうだった。チッチクチッチクチャ、友達でいましょう、嫌いじゃないのよなんて。ちょっと待って、やばい、飛んできたからそれに合わせておーおーって言っちゃった。やばい、ありがとう、ありがとう、まくちさん、ありがとう。歌はまくちさん、ありがとう、嬉しい。やったー、友達でいましょ、あ、違った、まこ、友達に、まこちゃん、ありがとう。嬉しい。ちょっとスクショだけさせて、一斉のせ、オッケー。じゃあ引き続き歌うね。歌うよ。うん、連れよう。え、終わったくない？引き続き歌うよって言いながらもう終わっちゃったんだけど。
っちゃった。いやーありがとね、本当にタワーありがとう、まぐちさんありがとね、びっくりした。ありがとうございます、本当にもう嬉しいね。日付書いとけばよかった。スケブ？スケッチブックか。はい、スケブ。スケブだよ。こんなにもたくさんの方からタワーをいただいてます、本当にありがとうございます。で、っやだ、本当に申し訳ない、ごめんごめんごめん、ね、本当にごめん、本当にごめん、今すぐ書く、マジでごめん、本当にごめん。あー、ねえごめん、そんな心配はないよ、多分。ごめん、本当にごめんね。あー、これちゃうね。あ、これ違う、これか、チチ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 。いや本当にごめん、ありがとうちんさん、ね、本当に申し訳ない、ごめんね、ごめん。ごめん、ちょっとごめん。ごめん、ごめんなさい、ごめんなさいです、本当にもう。ごめんね、精神今のでやられちゃった。結構ごめん、最近精神弱くなっちゃってる。どうしよう、どうしようかな。
どこからやってくるかついに付けたよ。最近授業中ね、もうね、本当にね、ジンさん捧げる曲、ジンさん、ジンさん、でも私が歌える曲で何かリクエストはありますか？あ、いいよいいよ、全然いい。確かここら辺に私ちゃんと気に入りしてるのってあった。 OK、 やばい、久しぶりだよこの曲も。歌えるかな、ごめんね、歌えなかったんでごめんなさい。買ったばかりのスニーカー初めて履いて落ち着かないのはどうしてだろう。真っ白なのでいなくやしない、いつか汚れてしまう。これからの道少しずつ理想と現実妥協しながら、誰も大人になるんだ。春色の日差し、グレーの制服、並んで食べ、はぁ、あ、ねえ、ちょっとみんなバグった、止まったんだけど、ねえ、どういうこと、なんか急に止まったんだけど、どういうことですかね。歌うなって話ですか。ねえ、何これ、私何もやってない。え、電子レンジ使ってないよね。うん、使ってない、だってループしてないから多分絶対違う、バグってる。ねえ、止まったんだけど、ちょっと悲しい、もう最初から歌うよ。なんで歌っちゃいけないの。歌っちゃいけないんですかね。もう一回やったね、テイク2です。テイク2 ちょっと面白いんだけど、テイク2とか同じのも。ちょっと面白い。ジジジジジジ買ったばかりのスニーカー初めて履いて落ち着かないのはどうしてだろう。真っ白なのでいられやしない、いつか予防でしまう。これからの道少しずつ誰も大人になるんだ。春色の日差し、グレーの制服、並んでたバスデイで、お、拾った、期待しなかった、こんな世界にも気わかなものがあるって。僕はした小さな奇跡、あくびが君がくしゃみした瞬間に、まるで時が止まったように、恋すぎてハッとしたよ。あちゅこの日の出来事がきっかけで、きっと恋が始まる。僕は守りたい、君だけは汚れないでね。友達なんかに絶対に話してくれない、ゲームもいいした、本当の女神、真っ白なんて信じなかった。生きていくうちの心も黄ばんでくるって。水たまりもうちょっとごしゃごしゃ、歩きたくなる、自分で答えを出そうか。気抜ける風に
バスへと乗り込む。スカートのプリーツ揺れて、雲一つもない真っ青な空を思い出させてくれたよ。青春してたもんじゃなかった。拍手よ。僕は僕は夢中になってしまった。君は肩をすぼめながら恥ずかしそうにうつむいてる。熱くこんな切ない表情をするなんて、好きになっていいかい。ずっと探してた、まだ誰も触れてないもの。ハクション。僕のスニーカー諦めはしない。あちゅーきときと、あの時のくしゃみみたいに感動的なイノセンスの世界に溢れてるんだ。あちゅー気が気がくしゃみした瞬間に、まるで時が止まったように、可愛すぎてハッとしたよ。あちゅー笑いの出来事がきっかけで、きっと恋が始まる。僕は守りたい、君だけは汚れないでね。最後は可愛くくしゃみを頑張ってしました。まあちょっとだけどね。お菓子ありがとう。いえいえ、こちらこそ本当にすいませんでした。申し訳ないです。本当にもう最低な人間でごめんなさい。急いで国家ですね。一番大事な人を連れて帰ること、出会ったあの夜約束した。未来はいつも思ったよりも優しくて風景が不意に滲んで夢が叶うと、その思いが溢れ出して瞳から伝えたくなる。あなたと一緒に歩きたい。成長してゆく心に似ている。いろんな花を咲かせながら、時には
思い悩んで大人になってゆく。問屋の空の下から見守ってくれた誰かの存在、支えになった。未来はいつも姿見せずに待っているよ。はね吐き甘えないように、愛とは涙、人のために泣けることで幸せを噛みしめている。やがて溶けて大地は新しい芽を出す。苦しいことも悲しいことも喜びに変え笑顔になれる。いつだって素は来る。今日先生ありがとう。未来はいつもとありがとう。思ったよりも優しくて風景が不意に滲んでくる。夢が叶うとその想いが溢れ出して瞳から伝えたくなる。あなたと一緒に歩きたい。せーの、ありがとう巨泉さん。やばい、嬉しい、ありがとう。巨泉さんありがとう、すごい、ありがとう、ありがとう、本当に。びっくり。多分もう時間かな。54。じゃあスクショタイムします。あ、ただいま今バグってた。じゃあスクショタイムです。お願いします。え、なにこれ。だけじゃダメですか。取れた。クール系またです。来ましたね、クール系か。オッケーオッケーオッケー。やばい、分かんないんだから変顔しちゃうんだよ。もう
やばい、もう時間だ。ダルビッシュっぽいポーズ？わかんない、なにそれ。団長読みます。変顔はやめてください。13位、しおさんありがとうございます。12位、メガネさんありがとうございます。11位、ソルさんありがとうございます。10位、一田さんありがとうございます。9位、まさぼうさんありがとうございます。8位、ケイトさんありがとうございます。7位、たかちよぴぴぴさんありがとうございます。6位、まこちゃさんありがとうございます。タワーもありがとう。5位、じいさんありがとうございます。タワーもありがとう。4位、のっちさんタワーありがとう。3位、たけぞうさんタワーありがとう。2位、お金持ち先生さんありがとうございます。たくさん送ってくれてありがとう。そして1位、きょせんさんタワーありがとうございます。ありがとうございました。明日は公演です。朝も見てね。バイバーイ。またね。おやすみー。